の週末、花火見たくない？入場無料で楽しめる。室内なのに花火？それが星空夏祭り。会場はまさかのプラネタリウム。天井いっぱいに広がる星空と花火がシンクロして、光と音がド派手に炸裂。さらに会場には夏祭りの定番、屋台も大集合。惑星射的で的を倒せば、プレミアムシート鑑賞券が狙えるチャンス。水に浮かぶ星を救って、景品を狙える星すくいとか、豪華商品が当たる。1000本引きも見逃せない。限定フードも超映える。ブルーとピンクのスターリーボトルに、風車ワッフルも超可愛い。こんな贅沢空間、体験できるのは、有楽町プラネタリア東京。9月23日までの期間限定、絶対に見逃さないで。